駿河湾の宝石と言われる桜エビの春漁が昨日解禁となりました。しかし初漁は強風の影響で延期となっています。昨日解禁された桜エビの春漁、6月9日までの期間で由比漁港を中心に漁が行われます。しかし昨日今日と風が強く初漁は延期となっています。桜エビは近年不漁が続いていましたが、去年から資源回復の傾向が見られるとして自主規制の緩和を決めています。漁協によりますと、初漁の日程は天候を見ながら決め、漁の翌日に初競りを実施する予定です。